2015年に中東シリアで内戦が勃発した際には、人道的観点から100万人を超える難民を受け入れたドイツ。当時、急激な難民の増加にドイツ国内は混乱に陥り、今でも当時のメルケル首相の決断には根強い批判もあります。その影響で野党第一党の右派政党 AfD が躍進を遂げたのですが、4月行われた党大会において以下のメッセージが採択されました。アイデンティティを維持する移民政策として模範となるのは、人口密度が低く国土も大きいカナダやオーストラリアではなく、厳格な制限と管理を行っている日本モデルだけである。また、党内最大派閥の代表、ビョルンホッケ氏も演説の中で、日本をモデルとした移民政策を目指すべきだと主張しました。私たちは、もっと日本をお手本にしましょう。ドイツは移民によって作られた国ではなく、日本と同じような形で成長を遂げてきた国です。もし日本が選んだ道に続かなければ、ドイツとヨーロッパでは文化的な妖怪が起きるでしょう。AfDの移民政策に対する姿勢に対して、ドイツの人々からは賛同の声が殺到しています。寄せられた反応をまとめましたので、ご覧ください。